皆さんこんにちは、ペソでございます。覇王伝184回目かな。はい、やっていきたいと思います。で、そこそこ動けるんですけど、訓練も必要なんですよね。で、訓練より、まず農業を上げときたいですね。で、そうですね、朽木さんと秀吉さんでちょっと農業を上げといて、よいしょ。はい、鳥居さんのところですね。ここも、訓練度ちょっとメインでね。ほい、で、物資、そうですね、地業76か。まあ、そろそろね、もう姉小路さんに任せて、戦線復帰してもいいんですけどね。はい、伊豆市をね、ここも訓練ですけど、動けないな。カズマさん、カズマさんが動けるか。吉岡さんとね、訓練度が若干足りてないので、ま
まずちょっと吉岡さんに訓練してもらいましょう。で、100いったら、あ、いっちゃった。で、来月、そうですね。塀雇用かけちゃいましょうか。ということで、あとは内政で農業、和正さんにやっといてもらいましょう。あ、治安どう？治安。あ、治安100ね。うん。じゃあ、農業でいいですね。ほい。まあ、あまり和正さんだと上がんないけどね。二条城は、政治家二人なので、まあ農業開発で問題ないでしょうね。これ300いくか、超えた。うん、だいぶね、よくはなってきましたね。はい、八田城ね。おお、動けない。さあ、光秀さんのところですね。黄砂さんと国清さんは来たばっかりだからできないんですよね。下妻さんに訓練してもらおうか。66なんでね。あ、見れなくなってる。そうですね。ちょっと多重偵察かけちゃおうか。黄砂さんね。はい。おお、失敗。もう一丁。ガード勝て。261ね。ああ、そうでしたね。で、こっちが。宮島城に行きたい。はい、いってらっしゃい。よいしょ。204ね。あ、謙信さん本部ですね。通れるかな。はい、いってらっしゃい。あ、いったいった。こっちも281。柴田さんね。あー、結構いいメンバーいるね。本庄さんとか。ははははは、宮島城で邪魔されちゃった。はい、越中安藤さんのところですね。川尻さんと、信綱、あ、違う、川尻さんだけか、基本動けんの。うん、ここもね、訓練なんですよね。結構前線がね、攻め同士になってるんですけど、バックが間に合ってないっていうね、状況ですね。まあでも以前に比べたらだいぶね、進行のスピードは速くなりましたけど。あー、ダメだ。有楽斎さんのところね。ここは商業地、あ、訓練全部 OK。 農業はできないね。うん。あと何しようかな。もうでもまた100ぐらい雇いたいですね。あ、そうだね。ここで来月雇うからちょっと輸送かけちゃおう。うん、有楽斎さんでね。ガルだけ行かせましょう。はい。うや。うん。で、あとはもう米も売る必要もないし、お金もたんまりあるんで、
きた。信長さんを蹴るね。先にちょっとやっちゃいましょう。はい、出雲沖ですね。あ、お母さんね。はい、まあそこそこね、ちょっと後ろを向いたりとかしていろんなことありましたけどね、頑張ってくれたので、まあ15いっときましょう。あとはゼロの人、あー黒田さんか。黒田さん、そうですね、黒田さん5だけいっときましょう。はい、それぐらいかな。うん、で放棄。うん、あー放棄は大丈夫ね。インゴ、あーそうかそうか、ここはちょっと先に、この2人にね、新メンバーに渡しときましょう。備中、ああ、ひたたけさんとかね、ああ、清水さんがね。はい、備前、まだ大丈夫ね。あー、みまさかいないんだ。あれ、はい、稲葉、稲葉も大丈夫。はい、播磨、今も大丈夫か。はい、田島、丹後若狭、朝倉さんのところね。あ、ここもね、まだ全然ですね。はい、丹波がね、事業地が意外とないんですよね。神戸さんまでか。はい、節。節もね、早く下に行き、下というかね、四国方面行きたいんですけどね。はい、河内泉ね。マロさんどうしようかな。マロさん、マロさんちょっと動き悪いから。あ、ちょっと待って。なんで出てた？ああ。渡した方がいいって言ってますね。じゃあこう言っときましょう。これでマロさん出てくれれば、あ、出た出た、これでだいぶ早くなるでしょう。はい、キー、あー、そうですね、孫一さんね。孫一さん15行きましょう。はい、山城はないんで、大和、ああそうか、家康さんね。家康さんは12で、うん、久秀さんはまだいいかな。はい、北尾、あー、そうか、クッキーさんか。クッキーさん5行きましょう。まあそれ以外は大丈夫ですね。はい、南尾に
あー、平手さんね、はい。まあ内政だけで自業自得積んだ人ですよね。伊賀三好さんね。ガモスさん、うん、いいか、次回にしよう。瀬島岡さん、うん、越前ね。あ、そこそこ、加藤さん、そうですよね。もともと越前でやってた人ですよね。いやー、ここはもう8で全然 OK でしょう。うん。海北さん、あー、まあいいか。はい、カーガー。香川は大丈夫ですね。ノート、うん、ノートも大丈夫。越中、ゼロの人いる？いないね。あ、香川で見るの忘れてたな。飛騨も大丈夫。はい。美濃、あー、鳥さんな。鳥さん、そうですね、5いっときましょうか。はい。で、勝頼さんね。うん。ゼロの人、あー、高梨さんとか竹中さんか。三村さん、うん、ちょっと添付しよう。今 B 中にいるって言ってたよね。あー、 B 中少ないね。出雲にしようか。うん、その代わり5、はい。高梨さんは、そうね、南信濃のあたりにしようか。その代わり5ね。竹中さんはここでいいよ。ミノの方、人間なんでね。他は大丈夫かな。はい。終わり。これね、だんだん長くなるからね。裏臭いさんだけでしたね。はい、三河。うん、はっちゃん。はっちゃん、4。ゼロはいないね。前線の方はね、ちょっと調べとかないと危険なんで。天野さん。危ない危ない。ここで行きましょう。はい。側、うん、そうですね、ゼロいないんで。はい、南信濃。あー、宇治月さんか。宇治月さん、うん、いい、そうですね、相模伊豆で、うん、
あとは大丈夫。はい。なんか赤で出てたね。読めなかったけど。ちょっと後でもう一回見直しとこう。はい、大丈夫。いつも大丈夫ね。これで全部見たかな。はい、それではですね、あとここのちょっと内政、ここ内政というかね、軍備内政はちょっと次回にさせていただきましょうか。動けるのは金森さんと北畠さんね。はい、それではご視聴ありがとうございました。皆さんさよなら。